皆さんこんにちは。ご機嫌いかがですか？さあ令和2年も始まって1月もうすぐ終わりますよね。さあ今日はそんな季節の移ろいを感じられる枕草子を読んでみたいと思います。ではお聞きください。枕草子、清少納言。春はあけぼの、ようよう白くなりゆく山際少し明かりて、紫立ちたる雲の細くたなびきたる。夏は夜、月の頃はさらなり、闇もなお蛍の多く飛び違いたる。またただ一つ二つなど、ほのかに打ち光りてゆくもおかし。雨など降るもおかし。秋は夕暮れ、夕日のさして山の葉いとちこうなりたるに、カラスの寝所へゆくとて、三つ四つ、二つ三つなど飛び急ぐさえ哀れなり。巻いて狩りなどの連ねたるが、糸小さく見ゆるは糸おかし。日入り果てて風の音、虫の音などはた言うべきにあらず。冬は勤めて雪の降りたるは言うべきにもあらず。霜の糸白きもまたさらでも糸寒きに、火など急ぎ起こして炭もて渡るも糸つきづきし。昼になりてぬるくゆるびもていけば、日よけの日も白き灰がちになりてわろし。フットプライド TV。